ドコモがなんかくしゃみをしていたので撮影したら一発目で終わりましたね。随分と拍子抜けしてしまいました。くしゃみはですね、何らかの病気か、もしくは鼻に入ったかのどちらかですよね。どっちなんだい、どこも。そうかいそうかい。ジェルがいらないですね。腹筋ベルトを買ったんですが、どうもですね、なんか威力が弱い感じがするな。うろうろしてますね。今度スプレー買ってこないかんね。ジェルのいらない腹筋ベルトはですね、水に濡らさないと表面だけビリビリするっていう感じになりますので、水で濡らさないといけません。なんかあんまり意味ねえな。めっちゃゴロゴロ言うとるな。お、どうしたどうした外になんかある？特に何もないですね。一体ドコモが一体何に反応したのかはよくわかりまいや、いた、いましたね。冬もですね、生き延びてですね、しっかりとご飯を食べに来ております。多分赤ちゃんはまたどっかで産んだんでしょうけども、やっぱり成長していないっていうことはなくなってるんでしょうかね。ちょっと悲しいな。もしも飼い猫がいなかったら、あの猫を多分中に入れてることでしょう。みーちゃんも上から見ておりますね。じゃあ以上となります。お疲れ様でした。